私たちの大間のクリスチャンダンスをお楽しみください。1曲目はオペラ「アレグラの父」。スピード感になっているので大きな波を表現した曲から始まります。そこからどんどん続けてアキティアンスならではのオペラをお楽しみください。
Thank you.